東北大学、金沢大学、理化学研究所、住友ゴム工業株式会社の共同研究を紹介します。植物が持っている酵素を改変して自然界にはない構造のポリマーを合成しました。植物に改変した酵素を導入することによって空気中の二酸化炭素から新素材を作ることが期待されます。研究の背景から説明します。植物は葉緑体の中でイソプレンという物質を作ります。こんな構造の物質です。植物はイソプレンを重合させてたくさんの機能的な物質を作ります。イソプレンからできた物質をイソプレノイドと言います。2個重合させるとリモネンになります。レモンの香り成分で香料として使われます。油脂をよく溶かすので洗剤としても使われます。イソプレンを8個重合させるとベータカロテンになります。赤系統の色素です。太陽光の一部を吸収し効率よく光合成ができます。また光合成でできた活性酸素を取り除く役割もあります。人の体内ではビタミン A になってくれますね。15,000個重合させると天然ゴムというポリマーになります。ゴムの木、タンポポなどの植物は傷口から天然ゴムを含む液体を出すことで病原体の侵入を防ぎます。天然ゴムはタイヤに使われたり日用品として様々なものに使われます。香料、色素、ポリマーは石油からも作られています。ですが石油由来の物質には問題があります。最終的には焼却されて二酸化炭素になります。全体を通してみると石油を二酸化炭素に変えているので石油商品を作るほど大気中の二酸化炭素濃度が上昇します。そこで近年バイオポリマーの研究が盛んに行われています。石油由来の物質を植物由来の物質に置き換えることができればメリットがあります。植物は大気中の二酸化炭素をもとに物質を作ります。植物由来の物質は最終的にゴミになって焼却されても大気中の二酸化炭素濃度は変わりません。バイオポリマーの研究はカーボンニュートラルの実現に貢献する研究です。さっき説明したようにイソプレノイドはたくさんの機能を持つバイオポリマーです。イソプレンを重合させる酵素がどのように重合度を調整しているかがほとんど分かっていませんでした。石油製品をイソプレノイドに置き換えればカーボンニュートラルの実現ができます。植物にイソプレノイドを作らせるには重合酵素を知る必要があります。そこで東北大学、金沢大学、理化学研究所、住友ゴム工業株式会社の共同グループはイソプレノイド重合酵素の結晶構造を解明しました。酵素の形が分かるとどこのアミノ酸残基が重合反応に関係が深いのかが分かります。活性部位と言ったりもします。活性部位の場所が分かったので活性部位のアミノ酸残基を改変することで重合度を制御することができました。イソプレノイドを合成する上で重合酵素をよく知ることが重要です。本研究成果により自然界には存在しない構造のバイオポリマーの合成が可能となります。このような酵素を植物に導入すれば大気中の二酸化炭素から役に立つ有機物を作ってもらうことができるかもしれません。今日はここで終わりにします。面白いなと思った方は他の動画も見てください。ご視聴ありがとうございました。